眠れぬか、ミコ。あ、いえ、大丈夫です。眠れぬ夜が長くてつらいなら星を数えるといい。すべて数えきるには人生はあまりに短いが。そうですね、そうしてみます。
丈夫、任せてね。スランプ1年の丸がいらねえ。フレッド、妻は、クララはいつになったら元の姿に戻れるのだ。まだだ。まだ金塊が足りないからな。だんだん少なくなってくるな。これが精一杯だ。通行税に住民税、マーテル教会からの献金、これ以上どこからも絞り取れん。まあよかろう。次の献金次第ではマグニス様も悪魔の種子を取り除いてくださるだろうよ。なんだよその面は。まるで死人でも見たような顔じゃねえか。ねえロイド、そのセリフありがちだよ。うるせえ。なぜ巫女たちがここに。ニール、ニールはどうした。総督、まさか総督がディザイアンと手を組んでいたなんて。そうか、お前が裏切ったのか。総督、牧場は巫女様が破壊してくださいました。どうかもう愚かな真似は。何、何ということを。これでクララは生きる望みを絶たれたというのか。クララ、誰だか知らねえけど、牧場の人はみんな助けたぜ。ショクラ以外はな。助けただと。笑わせる。ならば助けてみよう、クララ。我が妻を。うわな、何この化け物。泣いてる。あの人苦しいって泣いてる。化け物なんて言っちゃダメだよ。まさか。そうだ、これが私の妻クララの変わり果てた姿だ。だから亡くなったことにしていたのね。父が愚かだったのだ。ディザイアンとの対決姿勢を見せたために。先代の総督だった父は殺され、妻は見せしめとして悪魔の種子を植え付けられた。私が奴らと手を組めば、妻を助ける薬をもらえるのだ。それじゃあ、あんたは
この町の人を裏切ってるんじゃないか。知ったことか。クララを助けるにはこれしかなかったのだ。しかしそれも無駄になった。もうクララを救う術は失われた。貴様たちのために。あんたの奥さんは確かにかわいそうさ。でもな、あんたの言葉を信じて牧場に送られたばかりに、てめえ一人が被害者面するな。黙れ小僧。自分だけが正義だと思うな。ふざけろ。正義なんて言葉ちゃらちゃら口にすんな。俺はその言葉が一番嫌いなんだ。奥さんを助けたかったなら総督の地位なんか捨てて、薬でも何でも探せばよかったじゃないか。あんたは奥さん一人のためにすら地位を捨てられないクズだ。ロイドやめて。みんなが強いわけじゃないんだよ。だからもうやめてあげて。コレット、私探すから。奥さんを助ける薬があるのなら探すから。無駄なことだ。一度発芽した悪魔の種子を取り除く術はない。キリア、何を何をするんだ。お父さんでしょ。どうしてこんな。ふざけるな。私はディザイアンを滑るご聖人が長プロネーマ様のしもべ、ご聖人の一人であるマグニスの新たな人間培養法とやらを観察していただけ。優れたハーフエルフである私にこんな愚かな父親などない。愚かな父親ですって。愚かではないか。娘が亡くなったことも気づかず、化け物の妻を助けようとありもしない薬を求めるなどと。こいつ許せない。一気に行くぞ。愚かな。決まれ。聖なる翼よ、ここに集って神の御心を示す。エンジェルフェザー。魔人か。決まれ。たまる。聖なる翼よ、面白い。ここに集えて神の御心を示せ。エンジェルフェザー。面白い。魔人剣。この子は生まれろ。面白い。やめ。無理をするな。聖なる翼よ、ここに集えて神の御心を示せ。エンジェルフェザー。よし、無理をするな。お前に噛まれろ。スプレッド。無理をするな。聖なる翼よ、ここに集えた神の御心を示さん。エンジェルフェザー。無理をするな。スプレッド。やだね。それ。でしょ。それ
無理をするな。アスコユ聖なる翼よ、ここに集えて神の御心を示さ、無理をするな。エンジェルフェザー、アスコエイド、無理をするな。アスコエイド、スプレッドさせるか、無理をするな。聖なる翼よ、ここに集えて神の御心を示さ、エンジェルフェザー、トラッグ、トラッグ、チリサダメ、ここに集えて神の御心を示さ、アイアモン、ゴーマ人剣、タッハッハッ、それタッハッハッ、そんなプロネーマ様、相手が悪かったな。ならばせめてこの怪物を放ち、お前たちに死を。またかよ、また辛い思いをしている人を倒さなきゃいけないのか。キリアは本当に亡くなったのか。キリアは本物の娘さんは無事らしいぜ。安心しな。ロイド、そうか、ロイドと言ったかね、君。先生、早く治療してあげて。どうかショコラを助けてやってくれないか。それから、もしもどこかで妻を助ける方法が見つかったら、妻を人間の姿に戻してほしい。娘が戻ってきた時、一人ではかわいそうだ。皆さんにはいろいろご迷惑をおかけしました。この後はどうするつもりなの？とりあえず町の有力者たちで総督府を再編するつもりです。頑張れよ、俺たちも必ずショコラを見つけるから。そうだよ、約束したんだから。その通りだ。よろしくお願いします。じゃあみんな、そろそろ行こう。あ、どうかお気をつけて。またこの町にお立ち寄りください。お待ちしています。私の癒しの術は人一人救えないの。先生、何か言った？いえ、何でもなくてよ。
ってドアさんに嘘をついたの？哀れに思えたからかもしれない。自分の娘がこの世にいないなんて、知りそうな人間に言えないだろう。そうだよね。でもあの人、うすうす気がついてたんじゃないかな。え？だったらどうして俺にあんな質問を？それは、あの人が父親だからだと思う。父親？うん。子供の無事を願わない親なんているはずないもの。俺の両親もそうだったのかな。子供を思う親の気持ちってすごいんだな。そのようだな。母さんはディザイアンから俺を守って死んだのかな。お前は母親が亡くなった時の記憶がないのか。俺まだ3つだったんだぜ。ほとんど覚えてねえよ。そうか。ならば気に病んでも仕方なかろう。亡くなった母の分まで生きるしかないだな。ショコラに誤解されたままになっちゃったね。でも本当のことだ。悪いのはディザイアンだよ。ロイドは何も悪くないよ。中途半端な善意は悲劇を生むだけだ。何？正しいことをしようと思うなら、それに伴う力が必要だ。お前たちにはそれが欠けていた。力不足だったわけだ。ひどいよ。ロイドは、ロイドは。もういい、ジーニアス。悔しいが、確かにクラトスの言う通りだ。俺はあの悔しさを忘れない。マーブルさんや村の人の命を失ったことを忘れない。そうだ、それでいい。強さや力は腕力だけではないのだ。罪を認める強さ、忘れない強さ、それも必要だ。